はようございます、相方心です。今日はセクシーをかけるメンズクラブのおしゃれなゴルフコンペにやってきました。なんと朝からいきなりボールとティーをいただきました。両方ともゼクシオさんから出てる商品ですね。まあ、ゼクシオといえば、まあ、ゼクシオ10有名ですね、クラブがすごく、はい、今日はあのゼクシオのドライバーも何度か振ってみたいなと思ってますので、すごく楽しみにしています。で、まあ、朝からで来たんですが、すごくあのイケメンと可愛い人たくさんいるコンペです。で、結構あの豪華景品だらけらしいんで、結構皆さん景品目当ての方もいるみたいです。まあ、一打一打ね、大事にしていきたいと思います。よろしくお願いします。おはようございます。ありがとうございます。本日はゼクシオメンズクラブゴルフカップにご参加いただきまして誠にありがとうございます。はい、草心さんです。今日は楽しむぞ。はい、いい感じ、はい、ありがとうございます。お願いします。これ狙いどこなんだ、すごいな。右サイド大丈夫か。メンズクラブ編集長の大月編集長です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いや、実は僕去年から編集長なので初めてなんですよ。なるほど。から今日もあの素敵なコーディネートで、ありがとうございます。上がマーク&ローナ、マーク&ローナ、マーク&ローナ、今をときめく木村拓哉さんの、ね、キムタクになりたいみたいな、すごいあのおしゃれなコーディネートで。じゃ、またね、続きは後で聞きたいと思います。短いかな。いやー、いい、柔らかい。当たる。いらっしゃいませ。当てちゃった。メンズクラブではよくあの、まあ、ファッションとかも特集すると思うんですけど、男性に人気のブランドとかってあるんですか。今推してるのはこのマーク&ローナーとかなんですけど、こういうなんかデザイン性高いものと、デザイン性高いものと、まあ、クラシックな、英国クラシックなものも結構取り上げていて、英国クラシックなんかチェック柄とか。あ、はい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 、あのイギリス調といいますか、結構世代はどれぐらいの方たちが読まれる。うちの雑誌が35歳ぐらいが。あ、割と若いんですね。ですけど、おしゃれ大事にしてる人が多いので、うんうんうん、ファッション楽しむ方も結構ゴルフは、いいことですよね。はい、じゃじゃん、ゼクシオ10を振りたいと思います。ゼクシオ10はでもあのシダでね振ってるんで、それ以来なんですが、ちょっとコースで打つのは初なんで、どんなボールが出るか。スペックは 10.5 度の R ですね。本当はもう一個柔らかくてもいいかなって感じなんですけど、ちょっと重たいかもしれないです。なんか重く感じる。お、もう悪くないよ。こうやって、あ、これだ、取れました。でも思ったよりちょっと低かった。音がいい、なんか当たってる感がする。すごくパキーンっていうか、しゃーしゃー、メンタル強っ。いい感じ。やっぱクラブに任せてくるのがいいですね。自分でああじゃないこうじゃないやらない、まっすぐ飛んでくれます。なんかドローもフェードもあんまかかんないか。グリーンがやばい、ぐんぐん。ちょっとグレーンオークスむずいな。なんだ、本当の難しさな感じ。下ってくるな。うまいよ。あー、切れた。あれ入れよう。転がった。ナイスパー。はい、入ってる。メンズ雑誌っていうのは多分たくさんあるじゃないですか、はい、他の雑誌ともこういうとこが違うよとか、魅力っていうのはどういったところにあるんですか。一番は来年65周年なんですよ。すごくないですか。すごい長い長い雑誌なんですね。ゴルフに関しては結構早くからやっていて、ファッションとゴルフっていう切り口
で正確か分かんないですけど、メンズクラブがかなり最初の方に、うちなんかトラット、トラット、トラット系の服がみんな読者も大好きなので、うん、きちんとしていて、はい、楽 でしかもあんまりトレンド感満載だと恥ずかしいので、もう一歩先というか半歩先ぐらいな、それぐらいのトレンド感でゴルフスタイルっていうのがかっこいいんじゃないのかってことは、雑誌としてはもうかなり貫禄がある雑誌で、まあ老舗ですね、老舗ですね、なんとこのホールにはホールインワン賞が設けられています。ゼニスディファイエルプリメロ21、頑張ろう。また来ました。ホールインワン。豪華ですね。全然違う。今ね、当たったところが悪いんですよ。私がただ単に。ちょっとね。前の方の当たってるから、ちょっとペランってなった。ペランからの引っ掛けた。でも振りやすい感じはありますよ。でもなんだろうな、アイアンの方がちょっと重たく感じるね。ドライバーはそうでもないんですけど、長い分からちょっと短く持って、あ、シャフトが SR だ。だからだ。だからでした。A ぐらいでもいい、ふいってなっちゃう。セクシオの白海にやってきました。練習場です。みんな打ってます。ちょっとね、メンズ重たかったんでレディースでアイアンはね、これはメイスモデルってジャーピーだからヘッド、レックスが A だから結構しっかりしてますね。いい感じ。12.5 度。かわいい。ちょっとピンク。おー、ナイスショー。これでティーアップするか。高い。やっぱ A だね。しっかりしてて、すごくいい。なるほど。もうあれ、はい、距離もしっかり出てますね。私 A いいかも。なんかメンズの 10.5 より安定して、しかもなんかね、くにょくにょ感がないんだよね。なんだ、良いです、すごく曲がらないね。でも本当に変なミスしてもちょっと右とかちょっと左はあるけど、全然いい感じです。いや、私 A いいわ。メンズじゃなくていい。すごい打ちやすい。すごくいいです。ちゃんとしてます。車速自体はしっかりしてますね。全然振っても振ってもなんかギューンとギャーンとかいかないから、暴れない。でアスタリフトのお試しブースがあるので試してみたいと思います。アスタリフトのゼリーこちらですね。ぜひ蓋を開けていただければと思います。中が食べるゼリーのような、あ、いい匂いする。プルプルしてるんですよね。プルプルしてます。化粧水の前に、もう洗顔後につけるやつ、はい、そうですね、はい、
これね、赤くないんですよね、あの伸ばすと。最初、顔が赤くなるんじゃないかなとか言ってたんですけど、てか本当ちょっとでいいんですね。すごい伸びますね。お顔だと先ほどの量でいいんですが、うんうん、今お手元なので、あのその半分ぐらいでも、半分ぐらいでもね、すごいよ、トゥルトゥル感。この上に化粧水、はい、こちらの化粧水をつけていただくと、うんうん、先に貼ったセラミドが後から入れた化粧水を蓄えて、うるっとしたお肌に仕上げてくれます。なるほど。しかもこれ知ってますよ。これ知ってる。ありがとうございます。外に出るとここが紫になるの。これが紫外線ライトなんですけれども、実際に当てると、ほらほら、色が変わった。紫外線ライトを当てると紫になる。今日のような雲が出ていても結構強いんですよね、紫外線。なんで皆さん曇りでも日焼け止めを忘れずに。これで全部赤いからね。アスタキサンチンの赤です、ね、はい、アスタキサンチン。私アスタキサンチン、アスタリフトに合うまで知らなくて調べました。アスタキサンチンって何なんだろうと。あ、いい感じ。すべてのシリーズがアスタキサンチン入ってるので、いい香り、赤い色ね。あ、こんなのもあるよ。こちら飲むサプリになってまして、今日みたいに紫外線をいっぱい浴びた時に、その抗酸化のアスタキサンチンを飲んでいただくと、翌日のお肌のケアになる。これは何ですか？これは、前日に夜眠れない時に飲んでいただくと睡眠が。ゴルフ嬉しすぎて眠れない人とかいますね。そうですね、明日の朝早いのでっていう時に飲んでいただくと、ゴルフ嬉しすぎて次の日がすっきり起きれます。今日もすごい眠たかったです、もう朝。いい香り、紹介でした。なんかですよ、朝皆さんに聞いたところによると、すごく景品がいいと聞いたんで、あの今ずらっと並んでるっていうんで、それを見に来ました。まあ、こうサンバイザーとかこうケースとかあって、ナノユニバースさんのポロシャツとかダブルスのショーですね。あ、アスタリフトもかなりありますよ。ベストドレッサーショーとか、アスタリフトかなり出てます。1、2、3、4、10個ぐらい。あ、ビームスさんのキャリーバッグで、アドミラルさん、はい、でドラコンニアピンがゼクショーのボール1ダースで、なんと一番豪華なのありますよ。ドン、成田ホノルル往復ペア航空券、ハワイ、すごい、デルタ航空から。お、これも景品だぞ。すごい、男性にこのジャケット、普通に私服ですよこれ。え、これも、これもじゃん。女性に、さすがメンズクラブ、おしゃれです。すごいですね、この80、ほぼみんなもらえるんじゃないですか。ほとんどの人が景品をもらって帰れるんではないかと思います。豪華。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、今日来て一番びっくりしたことは、このコンベのレベルの高さ。もう本当にリーダーズボード、そうですね、大体17位ぐらいまででもう70代の方ばっかりで、あのもうすごい、何ですかこのコンペ、なんかあのプロの目指した人とかジュニアの人とか出てるんですかって言ったぐらい、あのレベルが高いなと思いました。皆さん今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。皆さんお疲れ様でした。ありがとうございました。今日のようなですね、非常に難しいコースにはですね、ポンで回らない、ゼクショーを使うとですね、なおさら、コペアがキープしていいスコアが出るというふうに思いますので、今後もですね、ぜひよろしく、お願いしたいと思います。皆さんの、ご健勝と、メンクラ関係者のゴルフの向上を、祝して乾杯とします。乾杯。乾杯。皆さん長時間お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。はい、おめでとうございました。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。おめでとうございました。はい、ありがとうございます。来年もこのような形でやっていければと思いますので、はい、どうぞご参加くださいませ。今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。以上になりました。ウェルズクラブゴルフカップ2018パーティー表彰式の方を終了させていただきたいと思います。はい、お疲れ様でした。今日は
何ですかね、この いつもと違う感じのゴルフコンペ、なんかこう背筋がシャンとするというか、大人なコンペ、ラグジュアリーな、はい、コンペにお邪魔してすごく楽しかったです。で本当に景品もすごく豪華で、レベルもすごく高くてですね、ぜひゴルフに自信のある方はこのコンペに参加してもらいたいなと思います。そうですね、上位は70代ということが今回はっきりしたので、70代の自信のある方はぜひこのコンペに参加してください。ですが飛び賞もね結構豪華だったので、コンペとかゴルフとまで作りたい方はきっとこのコンペに参加するといいんではないかと思います。で私も指導したゼクシオのクラブもすごく良かったので、またね、機会があればシダとかもして打ってみたいなと思います。今日も楽しかったです。バイバーイ。